はいどうも、キリハです。今回は特殊作戦デカグラマトン編の遊び方や注意事項、このあたりを説明していこうと思います。最後にクエスト09と10の攻略している動画もつけますので、ちょっとクリアで難航している方なんかは参考にしていただければと思います。それでは早速やっていきましょう。まずイベントの遊び方なんですけれども、まずこの特殊作戦は AP を使いません。AP を使ってクエストをクリアしていくというわけではなく、どこかで AP を使った分だけこの特殊作戦で使えるチケットがもらえて、そのチケットを使ってクエストを回して報酬を受け取るという内容になります。どこかで AP を使うと、こちらのミッションのところで AP をいくつ消費というミッションが達成されていきます。 AP の使い道は何でも OK です。そしてこちらの AP 消費なんですけれども、AP を50消費、100を消費という形で、こちらのミッションデータ2、タイプ DX というものがもらえます。このチケットを使ってクエストにチャレンジしていくという感じですね。で、ちなみにこの AP300 を消費までしか最初は表示されていないんですけど、これをクリアするとどんどん増えていきまして、最終的に AP を1800消費というところまで増えます。1日に AP1800 は結構な量なので、まあ、そこまでやれる人はあんまり多くないかもしれませんけど、ただ貴重な大パーツなども手に入りますので、なるべく消費をした方がいいです。そして一番の落とし穴なんですけれども、このミッションは AP を使った後にここのミッションから受け取るわけではなく、このデカグラマトン編のページに行かないと受け取りができません。そしてこのチケットがもらえるミッションなんですけど、これデイリーなので、例えばその日に AP をいっぱい使って受け取らずに次の日を迎えるとリセットされてしまいます。なので AP を使った後は必ずこれを受け取る、これが一番重要な注意点になります。ていうか結構忘れちゃう人多いんで、寝る前にこのページを覗いてちゃんと受け取りができているか確認して寝るのがいいでしょう。そして実際に、チャレンジするこのクエストなんですけれども、こちらの大パーツが手に入るようになってます。こちらは総力戦や火力演習と違いまして、一度クリアすればずっと相当ができますので、一度クリアしてしまえばあとは時間がかかるものではありません。チケットも受け取ってしまえば別にいつ回っても大丈夫なので、あまり時間が取られるコンテンツというわけではありません。まあ一回クリアする必要はありますけどね。で、実際にこのまま相当することができます。はい、こんな感じですね。基本的には大パーツ以外は全然美味しくないので、最上級だったり上級だったり選んで大パーツがもらえるイベントと思っていただければ OK です。この09と10に関しましては、最上級と中級が手に入るのでかなりお得になっていますが、そればっかり回ってると上級が足りなくなってしまう可能性もあるので、上級を回るっていうのも一つの手です。ただ個人的なおすすめとしては、09と10を回って最上級と中級の大パーツを集める、そして足りない上級をテイラーメイドである程度保管するというやり方がいいんじゃないかなと思います。もっと大量に欲しいですけどね。今行われている火力演習の方でもね、このテイラーストーンもらえますので、この上級のテイラーストーンをもらって、製造のこのテイラーメイドを使って選択式大パーツの上級ですね、こちらを選んで、まあ、3つも消費するんでそんなに大量にはできないと思うんですけど、まあ、これで多い大パーツから保管していくっていう形がいいんじゃないでしょうか。まあ、どのみちね、最上級を手に入れるのはかなり難しいので、最上級をメインで回ってこのテイラーメイドで足りない分の上級を保管する、この方法が結構おすすめかなと思います。まあ、テイラーストーンいくらあっても足んないですけどね。まあ、何にしても毎日ミッションを必ず受け取るというのを忘れないでください。そしてこのクエストを進めていくと、このデカグラマトン関連の敵を何体倒すっていうものがクリアされていきまして、また別のチケット、ミッションデータ1タイプ D、 こちらが手に入ります。で、これを集めていくと、こちらの特殊作戦のストーリー、こちらを読むことができるようになります。もうストーリーの続きが気になってしょうがないんでね、かなりメインストーリーにもかかった内容になりますので、皆さんも頑張ってチケットを集めてストーリーを読み進めましょう。それでは最後に、新しく追加された09と10のステージのクリア動画を流して終わろうと思います。それではご視聴ありがとうございました。
つおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。覚悟しろ、得意反射とのめ。もう怒ったんだから。これは痛いぞ。私が先頭に立つよ。支援者が返してやる。それなりに大変なことになるかも。力を感じる。はい、私の怒りの弾丸を食らえ。覚悟しろ、得意反射とのめ。支援者で返せるし。もう怒ったんだから。次、これは痛いぞ。全部やっつけてしまえ。それなりに大変なことになるかも。私の怒りの弾丸を食らえ。よかった。あいつおごらなきゃいけなくなったじゃん。あなたたちのせいだよ。支援者で確認し移動する。私が先頭に立つよ。もう怒ったんだから。これは痛いぞ。よし、攻撃だ。支援者が力を感じる。覚悟しろ、得意反射とのめ。私の怒りの弾丸を食らえ。援護射撃開始。もう怒ったんだから。私が先頭に立つよ。粛清、粛清、粛清だ。逃げても無駄だ。力を感じる。私たちの勝利。